皆さん、こんにちは。この動画を再生していただき、ありがとうございます。この動画は、2024年の年末から翌年のお正月にかけて行ってきた、タイのバンコク旅行をまとめた動画です。今回は2日目ということで、ゾウさんライドへの挑戦や、有名な観光地の水上マーケット、メイクローン市場などを見てきました。また、夜は賑やかな街、カオサン通りにも行ったのですが、長くなってしまうので、次の動画でまとめる予定です。では、今回もよろしければ最後までお付き合いください。今日は日中オプショナルツアーを予約してますが、その前にホテル近くのスターバックスで朝食を食べます。スターバックスランスワン店、一軒家型の店舗ですが、洋風の民家のような外観ですごくいい雰囲気。店内は他のスターバックスにはないモダンでありながら落ち着いたレトロ調の内装になっています。外観のイメージに反して店内は広々としており、座席の間隔もゆったりと配置されています。お昼もいろいろ食べると思うので、朝は少なめにしておきたいと思います。テラス席に行ってみます。バタフライティーサンドイッチはとても美味しかったです。朝からゆったりとした時間を過ごし、とても良い一日のスタートを切ることができました。なお、この店舗はコミュニティストアとして運営されており、NGO と協力して売上の一部がタイ北部の経済的に困難な地域に寄付されているそうです。ということで、バンコクにたくさんあるスターバックスの中でも特別な存在となっていて、他の店舗でもランスワン店のコーヒーカップが売られていたりします。日中はオプショナルツアーを申し込んでありました。アジアとオーストラリアで海外現地オプショナルツアーを展開するパンダバスさんを利用させていただきました。目的はゾウさんに乗ること、首長族に会うこと、水上マーケットを見ること、線路脇のマーケットを見ることです。ツアーの集合場所はサイアムパラゴンのマクドナルド前。チットロム駅からサイアム駅までは1駅。1人17バーツなので 4.6 円換算だと80円弱。サイアム駅に着きました。この辺りに行きます。大型のスクリーンがたくさんあり、バンコクの中心街だけあって、かなり都会的な印象です。はい、出発までちょっと時間があったので、Google 翻訳で遊んでみました。内部発作って何でしょうね。なんだかんだしているうちに出発時間になりました。ここに行きます。ツアーガイドさんはとにかく元気で明るい方でした。一度も日本に行ったことがないと言ってましたが、日本語がとっても上手。目的地までは1時間半かかります。途中、ココナッツファームで休憩です。ツアーでよくあるお買い物スポットですが、ガイドさんおすすめのこのココナッツシュガーが本当に美味しくて、自分用のお土産として買っていきました。すごい。でこれをペロってやるとペロってしちゃった。やってた。
その他、立派な食器類もありましたが、結構なお値段なので、目の保養程度に留めておきました。チャンプアップキャンプダムヌンサドーワックに到着しました。ここはいろんなことが体験できるテーマパークのようなところで、ゾウさんに乗ったり、ゾウさんやワニさんのショー、首長族に会えたり、いろんな体験ができる場所です。ゾウさんライドは1人700バーツ。ゾウさんへのご褒美用のトウモロコシも買います。想像以上にいっぱいゾウさんがいました。初めて乗った感想は、ものすごく揺れるでした。すごいね。すごい。かなり細い道も行けるみたい。ご褒美のトウモロコシは直接あげるのではありませんでした。そして川渡りというか沼渡りというかまだ造園の途中みたいで、全体的にテストコースを巡回しているみたいでした。水の中でもぐいぐい進んでいくゾウさんはたくましく感じました。コテージのようなものもあるので、今後宿泊もできるようになるのかな。タイのこういうゆるい感じが嫌いじゃないです。力持ちだよね。なお、料金は1人700バーツですが、身長120センチメートル以下の方は子供料金で300バーツとのことでした。次は首長族に会いに行きます。パーク内は結構広いので、バギーでの送迎や周回するバスを利用するのが便利です。こちらはゾウさんのショー。ツアーの他のお客さんはみんなこっちに行ったみたい。首長族と言われるカレン族の居住区を模した場所となります。入場料は1人400バーツ。並んで写真を撮らせてもらいました。観光客用には半分に分かれて付け外ししやすい首輪が用意されていました。首輪に目が行きがちですが、シルバー細工のアクセサリーや鮮やかな色に染められた手織りの布も伝統文化のようです。後ろにかかっている布地は実際にカレン族の方が作ったものだそうです。残念ながら布地のニーズはありませんでしたが、せっかくなのでパンツを購入。やっぱりゾウさんですね。こちらの方はすごく首が長く見えます。実際に首が伸びているわけではないとのことですが、倍はあるかのように見えますね。本当にこう
真ん中は子供たちが遊んでいたり、本当に居住地のような印象でした。エレファントパークの後は水上マーケットに行きます。ここダムヌンサドウアックは観光客向けの水上マーケットで、年末ということもあり、ものすごく混雑していました。すごいですね。なお、神田バスさんのツアーには船の乗船料が含まれていないので注意が必要です。手漕ぎボートで1人200バーツでした。大きなむき出しのエンジンが乗っている船はスピードボートと呼んでいるようです。あんまり早く進まれてもすぐ終わっちゃってもったいない気がしますが、挟まれるから気をつけて。俺がそっちの方がいいのかな。いい笑顔です。なんか美味しそうなものが後ろから近づいてきました。1個。ここに来たら絶対ココナッツアイスを食べようと思ってました。マンゴーいっちゃった。ここでもち米が添えられています。お米と甘いココナッツアイスなんて絶対合わないような気がしますが、とてもマッチしてて癖になる組み合わせ。そういえば日本でもあんこ餅みたいに甘いお米の料理がありましたね。こんな感じで船に揺られながらお土産品を見て、良さそうなお店があったら船頭さんに行ってお店の前で泊まってもらいます。中にはこんなものも。ルイ・ヴィトンのそんな感じでだいたい30分から40分くらいの水上市場体験でした。結構楽しくて満足でしたよ。ラーメンだ。船で売ってる果物が美味しそうだったので買ってみることにしました。マンゴスチンが欲しいと言ったら最初に100バーツと言われたのですが、ちょっと高いなと思っていたら空気を察してくれたのか、すぐに150バーツに値下げしてくれました。ホテル帰れば食べれると思うけど。皮の剥き方を聞いたらお母さんが実演で教えてくれました。食べてみていい？いいよ。かついね。こんな感じでタイの観光地は親切で優しい人が多く、安心して観光できると感じました。他にもロンガンもサービスしてくれました。バスに戻ったらガイドさんがお菓子を用意してくれてました。カノムブアンというお菓子でツアーのお客さん全員分を買ってくれたみたいです。黄色い具のようなものはホイトーンというもので、卵から作る糸のようなお菓子。結構甘くて美味しいお菓子でした。水上マーケットの後はランチタイム。17キロほど南に行った
サムットソンクラームという場所に行きます。ザ・バッファローカフェ。その名の通り、水牛をテーマにしたユニークなカフェで、敷地内には水牛のモニュメントや、蓮の池もあったり、ホテルもあるようです。ランチはラスティ・ローズというレストランでいただきます。レストランの外観もユニークで、宇宙船のような形をしており、ラスティという通り、錆びたような茶色の建物です。中はさらにアーティスティックで、緻密な模様が彫られた壁面は、自然の生命力を表しているようにも感じました。料理はここに到着する前にガイドさんが集約していましたので、席に着くとすぐに料理が到着しました。こういうところはツアーの強みで、かなりの時間短縮になると感じました。食後は敷地内を散策。本物のバッファローもいらっしゃいました。ただ、もっと大きくて毛がもさもさしているものを想像していましたが、こちらはアルビノという、いわゆる色素の薄い体質の水牛のようです。アルビノの水牛は、タイでは幸運の象徴とされているようですね。この川はメークローン川ではなく、支流の川のようです。船の乗り場もあるので、船で来るルートもあるのでしょうか。次は今回の旅行で最も行きたかったメークローン市場に向かいます。バッファローカフェから車で10分弱、メークローン市場に到着しました。メークローン市場はタイの国鉄メークローン線の最終駅に位置しています。ものすごい混み具合で、線路の上も普通に人が歩いています。次の列車が来るまでまだ30分以上あります。駅の方はスペースも広く安全ですが、東側の市場の中心は絶対見ておきたいので移動します。こちらは首折れ魚と言われているようです。アジの一種らしいのですが、こうやって頭の部分を折った状態で売っているとのこと。なんとなくアマビエっぽいですね。こういう傷みやすい食材を置いてるお店も結構あるので、ここメークローン市場は観光地化されすぎず、地元の人々が日常的に利用している本物の市場ということがわかります。いい匂いだ。ちょうど良さそうな場所を確保できたので、ここで列車が通過するのを待ちたいと思います。待ってる場所は鮮魚屋さんのすぐ隣、氷も使っているので鮮度はいいんだと思いますが、なかなかの香ばしさ。列車の通過時間が近づくにつれ、徐々にひさし部分を畳んでいくお店が出てきます。
列車の後を追うように駅方面に戻ります。途中、ドリアンがたくさんあるお店でドリアンを買いました。スイカだね。旦那さんは昨日飲んだサボイのスイカジュースが忘れられず、スイカスムージーを注文。そしてすぐに移動し、空いている場所を探します。早速ドリアンをいただいてみます。はい。美味しい。いただきます。ぼやけてるかも。どうなの？好きじゃない？嘘。新鮮なので匂いは大丈夫なのですが、酸味のない甘みが受け付けなかったようです。広角で撮ってるので、はい。ベルトラさんで扱っているメイクローン市場方面のツアーは多数あるのですが、このツアーの特徴は列車の外だけでなく乗車して中からも見ることができること。列車から見るとお店や人といかに近いかがわかります。このツアーの特徴は列車の一番後ろ、車掌室から後ろを見れること。市場を過ぎるとスピードアップ。こういう隙間もスピードが出てくると怖くなります。水田のようですが、この辺りは海に近いのでおそらく塩田だと思います。ここで列車を降ります。駅のホームが短いので後ろの車両だとそのまま地面に降りる感じ。扉は開きっぱなしですが、そのまま行っちゃいました。タイのこんな感じが嫌いじゃないです。この後、マイクロバスに乗車し、バンコク中心部で解散となりました。このツアー、決して安くはありませんが、効率よく行動でき、また一味違った楽しい体験もできて、とても良かったです。次回は
2日目のパート2ということで、評判の屋台屋さんやタイ式マッサージ、そして賑やかなカオさん通りの様子などをお届けします。よろしければ次回も動画をご覧いただけますと嬉しいです。